おお。ご苦労、無事週間お疲れ様。ご苦労も何もあるかよ。全然管理できてねえじゃねえか。どうなってんだ。はあ、聞き捨てならないね。いちいちさ、納得できないみたいな顔の時、そんな顔やめてもらえませんか。怖いんですけど。クロエがあんなにバカだったってのは、さすがの私でも予想外さ。一体誰に似たんだか、困ってしまうよ、まったく。ペットは飼い主に寝るっていう言葉を聞きますけど、まあ、クロエのことペットって言うわけではないけどさ。育てたのは博士だろ。なら博士に似たんじゃねえのか。ああ、キテレツなところは。キテレツなところは引き継いでるわ。性格を決定づけるものは育成環境じゃない。遺伝子だ。ま、そういう意味では失敗だったな。まったく、こいつ生態は毎回手を焼かせてくれる。どいつもこいつも。私の言うことを聞きやしない。そういうのが知性っていうもんじゃないの。失敗とか言うなよ。クロエはクロエだろ。失敗を失敗と認めてこそ研究の躍進がある。必要なことだ。部外者が口を出すんじゃない。言ってることは確かに正論だけどさ、それをクロエに当てはめるなって言ってんの。博士はクロエが心配じゃねえのかよ。一体何を言い出すかと思えば。あ、心配じゃないやつだな。あいつ放っておくと一人でどんどん悪い方に走っていっちまうんだ。全部一人で抱え込んで、俺たちのことだって全然頼ってくれねえ。今回はどうにか間に合ったけど、このままじゃ取り返しのつかないことになる。そんな気がするんだよ。また何もできなかったって俺言いたくないんだ。うん、なんだ、珍しくなんかちょっと考え込んでるような風景。あんた天才なんだろ。マキア作って、この都市を作って、何でもできんだろ。クロエだって止められるんじゃねえのか。いやだね、めんどくさい。めんどくさがるな。自分の作ったやつがさ、変な行動を起こそうとしてるんだぞお前。それはめんどくさいで、お前ちょっと 無責任じゃないのかお前。止めたいなら、クロエの手足を縛ってどこかに閉じ込めでもすればいい。わあ、危ない。犯罪臭がするね、それ。そういうことじゃねえよ。いや、そういうことさ。俺はもっと強くならなくちゃ。あいつを守れない。力が欲しい。このままじゃダメなんだ。うん、これがなんかナロ系の小説とかだったらさ、力が欲しいかみたいな感じですね。魔人とかそういうのが語りかけてくるんだろうけどね。そういうゲームじゃないんだよ。このバカがここまでしょげた顔を見せるとは、珍しいこともあったもんだ。バカでも悩むんです。バカだったら悩まないっては昔の話なんです。これは天変地異の前触れかね。こちらのことバカにしてませんか。茶化すなよ。改造手術でもしてくれっていうのか。何、某野球ゲームみたいにさ、一定の確率で成功するけど失敗したらめちゃくちゃ能力下がるやつか。それでクロエを守れるなら俺はやるぜ。へえ、言うね。見上げた根性じゃないか。やばいな、改造し終わった後にさ、両手がジュリー博士みたいな、両手足がジュリー博士みたいなやつになったらどうしようかな。それとも改造したら、そういう腕になったらサイコザク操縦できるかな。当たり前だ。クロエのいる世界が俺の守りたい日常なんだ。博士。ま、そんな悠長なことをしている余裕はないと思うがね。どういうことだ。なんだよその言い方。やってみなきゃわかんねえだろ。人間の肉体というものは、そうホイホイと改造に耐えうるようにできちゃいない。ああ、それはなんか言おったな。ジュリア博士もちょっとだんだん劣化が進んでいってる的な、もうチャンスは残り少ないみたいなこと言おったな。反動だってかなりのものだ。改造後4週間は動けないと思った方がいい。それ割とでかい手術した後のリハビリ期間みたいになっとるやんお前。その動けない間にクロエがおとなしくしてるかね。この先の展開知ってるから俺は思ってる。
してないね。おとなしくしてるわけないね。クロエがどうなってもいいのかよ。言っただろう、もう面倒だと。まあよほど面白いことでもあれば別だがね。もういい。博士に聞いた俺がバカだったぜ。俺一人だってやってやる。お前はなぜそこまでクロエにこだわる。家族でも何でもないだろうに。でも仲間なんだよ。家族じゃなきゃ心配しちゃいけないってことはないだろう。あいつは仲間だ。大事な仲間なんだ。それで十分だろう。理由なんて。なんとも思い切りのいいことだ。これほどの愚直さがあったのならば、手が届いた未来もあったのかもしれないな。ジュリア博士、あったんだよな。ジュリア博士、あったんだよな。やっぱりこの人何もかも知ってるようなことを言うよな。何か言ったか。いいや、もうお前の行動がクロエにどのような影響を及ぼすか興味が全くないわけでもない。なんだよ、わけわかんねえな。はっきりしないな。バカはバカなりに滑車を回したまえ。せいぜい気が済むまであがくがいいさ。嫌な言い方。まったく、なんだってんだよ。そしてここに行きました。あ、ヤマト、青葉にパーティーについて話したか。話せる状況じゃなかったんですわ。非常事態だったんだよ。もうちょうどよかった。私の方はもう準備万端だ。ライブのラストを飾る新曲ができたぞ。え、何なんだろう。だったら本編には流れんかった曲とか流れるんかな。聞きたいか。聞きたいだろう。あ、いや、そんなことより相談したいことがあるんだ。そんなこととはなんだ。せっかく作ってきたというのに。うん、それはまた今度にしてください。いや、すまね、今ちょっと。まったく。まあいい、聞いてやる。どうしたんだ。クロエってどこを撫でられたら喜ぶかな。あのさ、前に言ってたよな、全権限を使ってでもクロエを救うって。ああ、それがどうした。いや、今本当どうしたらいいか分かんなくてさ。だけど何とかしなきゃって思ってて。落ち着けヤマト、話の筋が見えてこない。平常心は大切だぞ。すまねえ、クロエがあいつにあのメテオラに襲われたんだ。なんだって。ただそんな中、気を失う直前でもクロエはあのメテオラをかばおうとしたんだ。そうなんよな。今は気がつくまでアーバが付き添ってるけど、目覚めたらなんて声をかけたらいいか。うん、その答え、AI のお前でもすぐには出てこんだろう。わからねえんだよ。俺の知っているクロエが変わってしまったように思えて、考えたくもねえこと、余計なことも考えちまうんだ。まったく、バカすぎて話にならん。どういうことだよ。お前は人の心に何食わぬ顔で入っていって、無理やりコミュニケーションを取るようなやつだろ。なんかデリカシーないみたいな言い方やめてもらえませんか。さすがに、それは言い過ぎじゃねえか。俺だって自分なりに考えた話してるんだぜ。どうだぞ。俺も割と人に、他の VTuber さんにさ、いろいろ声かけまいよけどさ、俺だって、自分なりに、これはデリケートゾーンに入りすぎよんな、みたいなことはさ、避けて通よるつもりなんだぜ。わかるぞ、ヤマト。いいや、お前はそんなやつだ。私は褒めているんだぞ。いや、褒めてる時の顔じゃねえよ。みたいに危なっかしいやつの周りには、無理やりにでも気を引くやつが、一人でも多い方がいいんだ。だからヤマトはいつものようにうるさいくらいに話しかければそれでいいんだ。そうなのか。ああ、でもそうやな、ヤマトみたいなキャラがおるからこそさ、クロエみたいなクールであまり物事を話さないようなキャラクターがさ、やっていけようかもしれない。そうだよな、わかったよ。ありがとうノア。
だからさ、マキやニキはさ、クロエとヤマトもタッグでやいよるかもしれんし。世話の焼けるヤマトだな。じゃあ早速だけどよ、パーティーいつでも開けるようにさ、準備しておこうぜ。なんだ、コロコロと調子の変わるやつだな。でもまあ、やっとらしくなってきたじゃないか。うん、まさかノアに励まされるとは思わなかった。とりあえず、アオバに連絡してみるか。そろそろクロエが目を覚ましたかもしれねえし。ああ、連絡中。つながらねえな。おっと、これは嫌な予感がしますね。なんか時な、アオバの情報がどれも最高機密扱いになっている。物語はそこまでいっとんかな、もしかして。どういうことだ。私にもわからない。今調べている。なんで警戒レベルが上がっているんだ。な、クロエが逃亡だと。あー、やっぱしたんか。もうすでに。だってアオバが一緒にアルゴスだって。そのクロエを逃がしたのがアオバという情報だ。あー、そうよね。すでにもう拘束されているだと。なんだって、そんな。クロエはプロメテウス本部の方に向かっている。まさかあいつまた。俺たちが止めないと。どんな手を使ってでも、たとえ嫌われちまってでも止めてやらないと。本部に向かおう、ノア。あ、急ぐぞ。こうやってあの展開になっていくんやね。なんでだよ、アオバ。そしてクロエ、お前。なんだと。どうした。あ、オールは起動シーケンスに入っている。映っとるな。一体誰がこんなことを。大丈夫か、ノア。この私のステルスアクセスが検知された。いや、しかし動きをつかめたぞ。うん、クロエ、お前もしやあのメテオラと共に地上へ出るつもりなのか。もうここで刺したんやな。そうまでして、ノア、俺たちもマキアで地上へ行けないのか。クロエにマキアに乗られちまったら、もう。そうするしかない。だが、時間が足りん。こればかりはもう行動あるのみだ。行動力は俺に任せろ、ヤマト。考えなしに動き回る。ヤマト、行きまーす。さらば地球や。はあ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 。ヤマト、これから言うことをよく聞いてくれ。何？クロエはアルトマキア格納庫に向かっている。うん、マキアに乗るつもりなのはおそらく間違いないだろう。うん、そうやな。時間的猶予と現在の警戒レベルからして我々がクロエのマキア登場を止めることはできない。そしてマキアを止めることができるのは同じマキアだけだ。わかるな。クロエとやり。そうじゃろうな。そうなってしまう。ここでもうそうなってしまう展開っていうのがさ、ここでもう考えた覚悟を決めるしかないんやな。だがこうなったら無理やりにでもアレスマキアを起動してマキアに乗るクロエを止めるしかない。これができる可能性を持っているのはヤマト、お前だけだ。けど待ってくれよ、ノア。俺はあいつには訓練では一度も勝ったことが。弱音を吐くな。お前はヤマトだろ。ヤマト魂を見せつけてやるぞ。方法はある。マキアは防衛兵器という特性上対比しやすいよう交代速度が有利に設計されている。ああ、そうなんじゃ。だが交代が早いのは交代のみを行っている時だけだ。だからクロエのマキアに防御行動を取らせる。うん、ソードを使って足止めするのか。そうだ、こんなところでブイティングが始まっとったんやな。ストライクソードでアルトマキアの足を何とかして破壊するんだ。足を破壊するんじゃ。追いかけてこれんようにか。マキアに乗ったクロエを止めるにはそれしかない。でもクロエはそれ。そこはヤマト。おっとっと、お前が何とかするしかない。大丈夫だ、マキア。コックピットの対衝撃能力を信じろ。了解。
やるしかないようだな。もしクロエが反撃してきた場合、一応アレスにもシールドが装備されている。そうなんじゃ。出力は低いが覚えておいて損はない。その操作を俺がやるってことか。そうなるんやな。アイスマキラの操作もできるっていうのはさ、やっぱお得感ありますよね。アウトマキラの操縦だけじゃなくてってところ、剣を使う マキラもな、マキアか。アルゴスが複数警戒状態で配置されている。なぜあのメテオラのせいか何かで都市管理アークがセキュリティエラーを起こしていると思っていたが、それはジュリア博士が噛んでるからだよな。人為的なものじゃないか。だとしたら誰がそんなことを。なあ、あの、もしクロエがレールキャノンやシールドを出したら、その時はどうすりゃいいんだ。ありえない。レールキャノンのオーダーは管制室の操作が必要だ。あーっと待って、この先を展開してる俺から言うよりはそれちょっとヤバいフラグやぞ。お前、操作する者がいない以上使ってくることはないはずだ。使うんですよ。そうか、使うんですよ。仮に出してきたとしたら正直対抗手段がない。確かに、そうだね。あ、そうだねっていうのはね、俺あれよ、3周目の展開でそのヤマトのことを打つ選択肢の方のエンディングを見たけん知っとるけど、まあそうだよな。よし、着いたぜ。オーバードライブモードくらいか。何それ、何それ、ガンダムでいうトランザムシステムみたいなもんがあるの。アレスをオーバードライブさせた攻撃性能なら瞬間的な行動速度も圧倒的に上昇する。あ、トランザムだね。そんなかっこいいシステムあったんじゃ。キャノンの弾も出力強化されたシールドなら一時的に防げる可能性も。わあ、ロボットやん。さすがにそれロボットもろとしては胸熱な展開じゃないですかね。ソードを捨ててシールドに出力集中すれば。いや、やはり無理か。気休めだな。ああ、そうなの。それにそんなことをしたらお前は無事では済まない。わかってるよ、そんなん使わねえ。それにそれだけでなんとかなるクロエじゃねえってことも。お、こんな感じになっとったんか。これ見つかったら面倒だな。待ってろノア。ノア、助かるぜ。ここから先警戒状態のアルゴスが何体もいる。一体ずつ処理してられんな。まとめて片付ける。頼んだ。特に変わった様子はないけど、これでいいのか。ああ、もう大丈夫だ。行くぞ。よっしゃ、サンキュー。どうした。ああ、大丈夫か。ノア、大丈夫かよ。お前大丈夫か。お前問題ない。エレベーター止まったのか。え、このままでは本当に時間がない。ヤマト、私はアレスマキアの遠隔軌道処理に入る。その間エレベーター復旧の方にはパワーが回せない。だから復旧プログラムの起動はヤマトに任せる。おう、わかった。できるのか俺に。やってみるしかねえな。何それ。パネルを操作すれば再起動が行える。ああ、大丈夫だヤマト、お前でもできるはずだ。そうで、あ、何これ何これ。おお、何だ、最終的に22時間前とか出てきた。容赦以外は操作しないようにお願いします。で、触ります。謎解きなんこれ、もしかして。これねえ、わからんぞ。適当に押すぞ。ダメだ、手順が違うのか。ヤマト、別の場所に点検パネルはないか。左になんかあるなと思っとったけど、
3つもある。ヒントになったんかなこれ。管理パネルで問題が解決しない場合はこの保守点検パネルをご確認ください。え、何これ、触った、中ついたぞ。あれ、あ、他のパネル3つ触れば起動するんかな。これできるかな、いけそうな感じがするな。よし、これで大丈夫か。いけた。いや、もう一個足らんのちゃうかな。こっちにもあるんやし。動いた。よし、これでいけるんかな。大丈夫か。なんだい。起動しよる。大丈夫か。ノア動いたぜ。よっしゃ、緊張感あるな、こっからの戦い。ヤマト、こんな時にすまない。なんだ。一つだけ頼みがある。え、よくやったって褒めてあげたい。やべ、褒めてほしいのかい。頭ポンポンしながら。クロエには私のことは内緒にしていてくれ。どういうことだよ。こんな姿が、え、クロエには見せられ。どうしたどうした、声。そんな顔をするな、私は大丈夫だから。大丈夫なかったよ今。本当に大丈夫なんだろうな。ああ、どんだけダダをこね暴れ回ろうが、私たちで絶対にクロエを連れて帰る。あ、そうだけど。だから頼んだぞ、クロエには内緒だ。約束してくれ。分かった、行くか。来た。起動シーケンスは継続中だ。ヤマトはアレスマキア起動に備えろ。よっしゃ、どうすればいいかな。え、大丈夫かよほんまに。お前大丈夫だ、プロメテウスの反撃型プロテクトがしつこくてな。なんか俺にできることはないのか。エレベーターの時みたいな、こんな状態の見てられねえぜ。すまねえ、何もできなくて。いつもお前や青葉に頼ってばっかで。心配するな、お前にしかできないことがあるように、これが私にしかできないことなんだ。だから任せろ。そうだよな、これが仲間っていうもんなよな。本来のクロエはさ、そこまで頭が回ってないんだ。だから止めてやらないとな。なんだ？ノアちゃんは最強だってな。ノア is strongest。聞きたくないような声を聞こえてる。ノア。うわ、最後の最後でそんなこと言われて。ノア、まあ、こういう犠牲が払った上でのこれアレスマキナ登場だったんじゃな。あれ、ここまで来たのに。あれ、くそくそくそ。あれ、もしかしてこれ起動してない。起動直前で止まった感じな。クロエ、お前はなんで。ノアもアオバもみんなお前を大事だと思ってる。みんな大切な仲間だと思ってるんだ。俺だってお前のことを。動けよ。思いは伝わった。 100% やった。おはようございます。誰だお前の声は。アレスマキア、システムの起動を行います。ノアみたいなやつができた。アクアレス、パイロットの認証を行ってください。
こんなガイダンスあるんじゃ。来るぞ。あ、一緒じゃ。この辺一緒なんじゃ。よっしゃー。起動。戦闘用オペレーティングシステムを。あー、来るぞ。クロエ、首を洗って待ってろよー。三上リンク接続。はい。ここ、動いてる、動いてるぞ。接続を確認。続いて頭部接続開始。リンク強度マキア稼働レベルに到達。シールドへのエネルギー接続アクティブに切り替えてください。何それ。いや、初めてのやつ。こうか。こんなんあるんじゃ。ストライクソードシステムをオーダー。ストライクソードリンクを行ってください。ソード。おお。でけえな、やっぱ剣。すごいわ。こんな感じだったんやな、剣って。アレスマキア。攻撃管制システムのキャリブレーションを行います。うん。正面の模擬ターゲットをストライクソードで切断してください。よし、こんな感じか。攻撃管制システムのキャリブレーション。キャリブレーションとかちゃんとやりよんじゃ。 VR ゴーグルじゃないやけんさ。ストライクソードへのリンクを解除しないよう注意してください。了解だ。防衛行動を開始します。ああ、全部守るんだ。ハッチ開放。待ってろよ。あ、来た。あの時のシーンじゃ。アルトマキア本体から損反応を検知。やっぱりクロエのやつ、メテオラを。識別変更、敵です。クロエ、アオバが反逆罪で拘束された。クロエ、お前を逃がした罪でだ。自分が何やってるのか分かってんのか。ついてくるなと言ったはずだ。これをヤマト視点で見る時が来るか。出ねえって言ったはずだぜ。俺は先にこいつを排除しようとしたのはお前たちの方じゃないか。私たちを勝手に敵とみなしたのは。メテオラなんだから敵だろうが、なんでお前がそっち側にいるんだよ。強力な騒音反応の上昇。あ、騒音ウェーブ発射の危険がある。どうすればいいんですか。こうして、はい、これで、え、今なんか目の前になんか映ったけどさ、なんかあったんか。今シード起動したけど切り裂く方もできたんかな。騒音ウェーブ接近。え、2パターンあるんかな。アルトマキアってこんな動き方だったんやな。これでいいのかよ。これアルトマキアもさ、外から見たことなかったけんさ、新鮮やな。お前には届かない。どんなにでかい声で叫んだって殻をつけちまう。どうやってまた行っちまうのかよ。敵ソーン反応解除上昇。ソーンウェーブ発射の危険は。あ、切る方もできたわ。くしゃー、くしゃー、どこで間違った。俺たちはどうすりゃよかったんだ。怒涛の攻撃。あー、砕いた。クロエ、お前の連れてるそいつはメテオラだ。ゴーゴー食ったメテオラなんだ。なのにどうして。お前に言っても、いや、きっと誰にも伝わらない。で、多分そろそろクロエがさ、あれ、発射準備取ってくるんじゃないかな。敵、レールキャノンシステムをオーダー。やっぱ来た、レールキャノン来た。退避してください。
なんだって誰がアクセス元不明でさっき言った交代の時は的なやつじゃないかな。あ、展開した。追ってこないでくれ。展開ってこんな感じで見えるんじゃ。宝庫送ったメテオラなんだ。何わあ。外から見るのは初めてだったけんさ、方法はアレスをオーバードライブさせた攻撃性能に。オーバードライブさせれるんか。つまりどうやればいいかわからんけど、反応せんってことはこうか、これでいいかな。これを取り戻せアレス。オーバードライブモード来た。オーバードライブ光ってる光ってる光ってる。わあ、こんな弾丸だったん。そもそもレールキャノンってかわした。バカ野郎、吹き飛ばす。おお、こんなこと望んでいないんだ。防ごうと手を出すものの、だからもう来ないでくれ。どうもクラク、お前は確かに昔一人だったのかもしれねえ。盾を出すも、そんなの無意味だと言わんばかりに砕く。でも俺も青葉もノアもみんなお前をそばで見つめてたんだ。本編になかったセリフじゃ、この辺り。お前が好きだ。お前は一人じゃない、大切な仲間なんだよ。そうやぞ。俺は青葉みたいな形でどっちに転ぶ。これお前を思いやることはできねえ。だけどどこかで間違っちまったとき、誰かがそれを止めてやらなきゃならねえ。俺はもしお前が間違ってると思ったら全力で止めてやる。それが俺一人だけでも全力でお前をつなぎ止めようとしてやる。もう誰も失わせない。クロエ戻ってこい。わあ、手をつかんだ。これがおさわり剣の話か。ここまでか。アレスバキア停止します。わ、停止すんの。使い切った。うわ、うわ。ヤマト自身の体にも限界が。耐えきれずに倒れる方か。こんな展開かよ。本編になかった展開。胸熱すぎるな。でもヤマト、あ、戻ってきた。先日のアレスマキアとの戦闘の後、アルトマキアは戦闘領域を離脱、西の方角へ約34キロ移動したが停止。そして探査機がその方角から巨大な人型のメテオラらしきものの影を観測した。この展開ね、ちょっと俺実況動画ではやってなかったし、ネタバレになってしまうんですけどね、言わせてもらうと、あの3周目の時にね、レールキャノンを俺は撃たん方の選択したんですけど、撃ったらこういう展開になるんですよね。直後、人型のメテオラの形状はアルトマキアごと飲み込んで巨大な球体となり、探査機では観測不能な遥か上空へと飛翔した。これがあの2週間前の戦闘の後の状況。ああ、2週間後なんじゃこれ。あの展開が起きた後の2週間後なんじゃ。クロエは行っちまったのか。連れて帰れんかったパターンじゃ。うん、また手遅れだった。ああ、ある意味バッドエンド的な感じで終わるんやな。ヤマトエンド、あ、エピソードヤマト。みんなどっか遠い、二度と手の届かないところに連れてかれちまう。悲惨な展開やな。ノアはさ、解除するんに自分の力使い切って消えてしまった感じだったし、青葉は今頃檻の中って感じなんだろう。何かがきっと間違ってたんだ。でも俺には何が間違っていたのかは分かってやれなかった。今後悔してももうクロエは戻ってこない。もしやり直せるなら。やり直す方法なんてものがこの世界にあれば苦労はしないな。希望はゼロではないかもしれんが。なんだって独り言だ。何それ、プレイヤーに言ってる。もしかしてあの時違うやり方やればさ、違うエンド見えるんだぞみたいな。え、この
エピソードヤマトもマルチエンディングなん？しかしあの戦い方をしてそれでも死なないとはな。ナチュラルのくせにどれだけ頑丈なんだ。でも2週間は横に なった気だったんだろうな。こういうことってことは。後でその耐久力の要因を解析させてもらおうか。やめて、解剖とかやめて。死なないというのは悪くない。生きていればマシなこともまれにはある。ああ、それは共感できる。ジュリア博士、あ、こんなキャラでもさ、正論とか確かに心に染みるような言葉は言うよな。生きてるからこそさ、悪いこともたくさんあるだろうけど、いいことだってあるんだよ、少なくともな。珍しいな、励ましてくれるのか博士。別に何その角度何その角度お前。一つマシな知らせをやろうと思ってね。なんだよ、この状況でまだマシな知らせなんかあるのか。メトラと共に遥か上空に消失したクロエだが、その後この惑星を離脱、現在はおそらく生きたまま宇宙空間を移動している。まあ生きとるって、クロエがそっち方面で幸せになるんだったらまだ良かったかもしれんな。クロエは私の作ったデザイン度だ。完全な話し飼いにするわけはないだろ。バイタルの状態や位置くらい知ろうと思えばいつでも確認できるようにしている。それって軌道は変化するかもしれんが、数百年ほどでまた戻ってくる可能性はある。いや俺死んでるやん余裕で俺寿命を迎えて死んでるやん。お前その気になれば追いかけて捕まえることも可能だ。クロエとアニマ、あれだけの反応を観測できたのだから、もし取り戻せるならその方が都合がいい。それにこの枝葉の私だってただ諦めるのもつまらん。まあお前がノアとあそこまでするのは計算外だったね。どうするかい？追っかけて取り戻したくはないかい？取り戻したいだろ、仲間のクロエを。博士、どう言うんだろう。なんだ？あの時クロエとやり合った時、俺はあいつにお前は一人じゃない、大切な仲間なんだって言ったんだよ。それでもクロエは言っちまった。きっとあいつなりの決断だったんだと思う。クロエは言っちまったけど、だけど確かにあの時俺が言ったことのほんの少しだけでもあいつに届いたんじゃないかって感じたんだ。そうなんじゃ。やり方は一方的で無理やりだったかもしれねえけどあいつこれからどこに行くんだろうな。まあアニマと二人幸せだったら幸いだな。さあ観測するだけだ、予測は意味をなさん。また悩んだり寂しがったり悲しんだり、別の誰かを必要とすることがあるんじゃないかな。さあね。もしそうだとしてさ、またいつか帰ってくる時まであいつを待ってやることはできないのかな。なあ博士。ふん、気の長い話だねそれは。ああそうだな、でも構わねえさ。え、何？ジュリア博士みたいに体改造する？どれくらいの時間がかかると思って。構わねえ。その時も人の形をしているとも限らない。それでも構わねえよ。うん、うん、面倒なやつだ、勝手にしろ。お前は私の実験台として存分にいじらせてもらうがね。変な見た目にするのやめてよフフ俺たちはみんな不器用だ。自分の思いを少しも伝えられないことだって、どうしようもなく傷つけ合うことだってあった。でももしできたら今度は教えてほしいんだ。何を見て何を感じてきたのか。そうかな、クロエ。もう私は追ってこないでくれ。来た、そいつは
このレールキャノンを展開するときさ、剣で切るモーションの方を選んだけどさ、もう一つ左側にさ、なんか出とったよね。そっちの方をちょっと試してみます。あ、これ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 、何これな状態なんよこれ。あ、剣離した。何これ何これ、これはオーバードライブモードとやらは使わない。バリア張るんじゃ。バリアあんま出力強ないって言うけど耐えられるかこれ。酔ったよな。うわ来たー、耐えろー。受け止めてやれ、クロエの思いを。ここで下がるわけにはいかない。こんなの痛くねえ。何も言われないで、後で後悔する方が何倍も痛えんだよ。大事なことは言わないで、辛い時でも抱え込んで。うわどんどん壊れていっきょる、シートがどんどん壊れていっきょる。耐えられるか。痛い時は痛い、悲しい時は悲しいって言ってくれ。どうしたらいいのかわからない時、わからないって言ってくれ。ヤマト、思いを叫ぶ、思いを叫ぶ。俺たちが受け止める。クロエ戻ってこい。響く、この声響いてる、めっちゃ響いてる。さあクロエの心に響くか。アニマ、お前、お前も。アニマささやきは何それ、なんだ。アルトマキア、機体の機能をオフに切り替え。止まった、アルトマキア止まった。わー、うぃー、いや血で出るやん、耐えきれずにある程度血で出るやん。大丈夫かヤマト。痛み分けやな、見た感じ。おお、おや、やっとお目覚めのようだね。ずいぶん派手にやってくれたじゃないか。どうなった、クロエの方は。俺、生きてるのか。ああ、でも結構血だらけになってるね。アレスマキアにパイロットの肉体への負担をセーブさせるセーフプログラムが混入されていた。おう、生きているのはどうやらそれのおかげだな。助かったらしいな。私のマキアを好き勝手してくれちゃって。セーフプログラムとはいえ、人間なら十分死ぬレベルだったな。それでも死なないんだから丈夫なもんだ。その頑強さ、デザイン度の強化の参考とさせてもらうよ。クロエは、ああ、クロエ、クロエは無事なのか。そうよ、お前みたいなナチュラルと一緒にされちゃ困るね。一応クロエは私の最高傑作なんでね。大丈夫なんじゃ。おはようございます。アレスマキア、待機モードを起動します。ん、なんだこの BGM、 いい時のやつ。お、さすがクロエだなピンピンしてやがる。これはどういう状況だと受け取っていいんかな。しかしあの二人、あそこまでしたんだ。戻ってもそれなりに重い罰があるよしかしまあ、おかげでいいサンプルになってくれたよ。あ、こちらの話さ。クロエは少し暴れるようになってきたから、しばらく勝手に動けないよう、おとなしくなってもらおうか。じゃらなまにはやめてよ。アニマは
いろいろまた利用価値が変わってきたね。まだこの枝葉は使えそうだね。とりあえず戻ってくるってことでいいんかな。クロエのことなんて全然分かってね。うん、お前を止めることが正しいかどうかなんてそんなの本当は分からねえ。いつも分かってねえことばっかりで、こんな荒っぽいことになるまでまた気づけなかったんだ。青葉みたいにお前の気持ちを大事にしてやった方がいいのかもしれねえ。押し付けがましいのかもしれねえ。俺は太陽にもヒーローにも、そう、親父みたいになることはできないのかもしれねえ。うん、俺は親父とは違うけど、だけどこんな形でもせめて取り返しのつかない何かから大切な仲間を守るくらいはさせてくれないか。アレスマキア帰還シーケンスを開始。ヤマト天凪リカバリーモードに移行します。あ、結局クロエに思いは届いたって感じがするな。あれだけ叫んだけん。ああ、いいだろクロエ、俺が許可する。なあ親父、俺は仲間を守れたよ。